それでは香川大学行ってみたいと思います。さあ今日の長文の全体像ですが、設問はこちら、記述説明、そして英文英答でございます。皆さん実際には10問ついてるんですが、まあさすがにこれをちょっと全部やってるとですね、もう皆さんパターン同じなので、皆さん飽きてきてですね、最後に見ていただけないので、最初の5問行ってみたいと思います。まあ5題あればですね、やり方解き方が分かっていただけるかと思いますので、一緒に頑張りましょう。サビさん、設問の指示はこちらでございます。サビさん、注釈こちらございますので、それを意識しながら一読をお願いいたします。サビさん、まず問いの1番でございます。検討していただけるとよろしいかと思います。皆さん、設問の指示にですね、一つ例を挙げろと言っておりますので、そもそも本文には複数の例が書いてあるはずですよね。ですから皆さん、そのサインはこれですよね。such as。皆さん、この such as の左側が抽象。そして such as の右側が具体例ですね。で、皆さん、読んでいただけるとわかるかと思いますが、一つ目、二つ目、三つ目。ですから、その中から一つ書き出せばよろしいかと思います。ただし皆さん、例えば、ビアをそのまんま回答用紙にですね、ビアと書いただけでは点数がもらえませんからね。ちゃんと皆さん、この設問の指示に対応させて、一つの文章にしていただけるとよろしいかと思います。皆さん、そうなってるかどうかちょっと検討していただけますか。で、皆さん、どう書くかは今からホワイトボードを使って説明しますね。皆さん、該当箇所を書き出してみました。皆さん、本文と設問の指示、そしてこれを踏まえて今から正解を作っていきますからね。皆さん、先ほどもお伝えした通り、具体例のサインはこのサッチアズですよね。ですから少なくともこのあたりの文章ですね、このあたりを活用しておくと点数を積み上げていくことができるかと思います。皆さん、問題はどうやって書き始めるのかということですが、皆さん、こういう感じでキウイですね、これをイットで書き始めていただけますと、つまり代名詞を使えばやりやすいかと思います。あと皆さん、ビジネスという点においてというふうに書いておりますので、皆さん、本文の該当箇所でビジネスの話、何のために使ってますかと言われたら、これですよね。様々な商品の広告をするために使ってますよね。で、もちろん本文は動詞。で、正解では皆さん、左が前置詞がいますので、名詞に書き換えておきました。そして、このオレンジのところをつなげる予定なんですが、どんな広告なんですかと言われたら、こういう商品のための広告ですよね。ですから、4をちょっと追加しました。で、あとは皆さん、一つの例を書くだけでいいので、皆さん、ここの部分ですよね。ですから、このオレンジで囲ったところを皆さん、そのまんま拝借していただけるとよろしいかと思います。で、もちろん、ここは皆さん、ベーコンを書いていただいてもいいし、ガーメントバーンズ、これを書いていただいてもよろしいかと思います。ですので、ちょっと後で見直しをしやすいように、皆さん、波線と防線部、書き足しておきましたが、皆さん、こういうね、設問の指示をうまく活用することで、綺麗な英文に近づけることができますからね。で、皆さん、外しちゃいけないところはこのオレンジのところですが、回答を考える前にこのあたりですね、つなげることができれば、得点は見込めると思います。ですので、皆さん、こうやって見直していただけるとですね、1から10まで英文を考え出さなくちゃいけない、というわけではなさそうですね。ですので、これを踏まえてですね、次の問いの2番に行ってみましょう。サビさん、第1段落の後についてる絵でございます。さあ、第2段落でございます。一度こうしていただいた後、この問いの2番ですね、考えていただけるとよろしいかと思います。さあ、設問の指示のニュージーランドの人々ですね、それがこちらに書いておりますので、正解はこの下線部を含む文章ではないかなという感じがいたします。そして皆さん、先ほどもお伝えしましたが、設問の指示、これをうまく使って書いてくださいね。さあ、本文と設問の指示書き出してみました。そして先ほどお伝えした通り、皆さん、設問の指示のこちらですよね。皆さん、それに該当するところは本文のこちらでございます。で、もちろん設問の指示はそれに対するポピュラーなニックネーム。で、皆さん、それが一体何なのかということですが、皆さん、この本文見ていただけるともうすぐわかりますよね。皆さん、ここのダッシュで言い換えてくれてますよね。ですから、正解の中心はこれでよろしいかと思います。で、あとはどうやって書き始めるのかということですが、先ほどもお伝えした通り、設問の指示を存分に活用するんですね。ですから、ポピュラーネームは IT という代名詞で書き換えることができますので、先頭はこういう感じでよろしいかと思います。例えば、その該当箇所はこちらでございますので、皆さん、このまま拝借していただけるとよろしいかと思います。ですから、正解はこちらでよろしいかと思います。さあ、皆さん、続いて問いの3番の検討をお願いします。さあ、皆さん、設問の指示にですね、他の名前と書いてますね。で、それが本文のどこに対応するのかということですが、
ヒントはこれですよね。新しい意味を含み始めていると。ですから何か別の名前ができつつあるんでしょうね。そして皆さん、文末キウイフルーツの話がこちらに書いてますからね。ですから皆さん、このキウイフルーツの文頭からこのピリオド、そこを熟読していただけますと正解が見つかるかと思います。であと皆さん、設問の指示をうまく使って書いていただけるとよろしいかと思います。すみません、書き出してみました。皆さん、設問の指示に該当するところ、それは先ほどもお伝えした通りこれでございますよね。すみません、回答の中心はどうしますかということですが、この新しい意味という表現が、まあ、次の文章に書き換えられてますよね。うにゃうにゃのことを意味してますよということで言い換えられておりますので、皆さん、どうやら正解はこのあたりでよろしいかと思います。で、皆さん、出だしはこの設問の指示を使えばよろしいですね。やはり代名詞を使って書くと LS、 それにここを足せばよろしいですので、本文の表現を拝借すれば出来上がりですね。ですから正解はこんな感じでよろしいかと思います。さあ、皆さん、続いて問いの4番お願いします。で、皆さん、これは設問の指示に Future Use、 将来の話が書いてますね。で、それが本文のどこに対応するかと言われたら、皆さん、おそらくこれですよね。新しい世代ですから、皆さん、この Next Generation ですね。そっから皆さん、この文末あたりまでを熟読していただけますと正解が書けるかと思います。で、もちろんこれも設問の指示をうまく使ってくださいね。さあ、皆さん、該当箇所を書き出してみました。で、この将来の話はこれですね。次の世代につながるかと思います。例えばさ、回答の中心はどうしますかということですが、このあたりの言葉の話はここにつながりそうですね。ですから回答の中心は、この4の右側、このあたりですよね。そしてあとは書き始めはこのあたりを使えばよろしいですね。ですから出だしは It will be、 こういう感じになりそうですね。あとは用語に対するという4、それを使って、あとはこの四角括弧で囲ったところ、これをそのまま拝借していただけるとよろしいかと思います。ですから正解はこんな感じでよろしいかと思います。さあ、皆さん、第3段落でございます。こちら問いの5番よろしくお願いします。実はこれ、設問の指示のですね、三種という話とブラウンキウイ、これを本文から探し出していただけるとよろしいかと思います。で、皆さんも読んでいただいてわかるかと思いますが、皆さん、ブラウンキウイ、そして three species ですから、皆さん、該当箇所はこの文頭ブラウンのところから文頭アイランド、そのあたりに正解があるかと思いますので、うまくまとめていただけるとよろしいかと思います。さあ、行ってみたいと思います。皆さん、ブラウンキウイはこちらでございますね。そして三種の話はここでよろしいかと思います。あとは皆さん、こちらですよね。どんな名前にちなんで名付けられたのか、で、皆さん、本文読んでみるとこちらですよね。ですから正解の中心はこの Named 4の右側でよろしいかと思います。で、あと皆さん、設問の指示を活用していきますね。で、皆さん、出だしはこれですね。複数形ですので They are、 そしてその後こちらをつなげればよろしいですね。何々にちなんで名付ける、で、さあ、そこまで書ければ、あとはこのオレンジの四角括弧のところですね。それをそのまま拝借していただけるとよろしいかと思います。ですから正解はこんな感じでよろしいかと思います。それでは、お疲れ様でございました。香川大学の英文8を振り返ってみたいと思います。まずは括弧1番ですね。皆さん、思ってるほど難しくはないはずです。ですから難しいんじゃないかと思ってしまうとですね、試験中緊張してしまってですね、実力が発揮できないので、まあ大したことはないよ、というぐらいの気持ちで言っていただけるとよろしいかと思います。そして該当箇所を探し出す、もちろんこれを最初にやりましたが、皆さん、これは日本語の記述説明問題と同じ手順でよろしいかと思います。皆さん、なかなか英文8を練習する場、これはあまりたくさんないですという方もいらっしゃるかと思いますが、日本語の記述説明問題ですね、これをしっかり練習していると、それが間接的に対策になりますからね。そして3番、設問の指示を存分に活用して書きましたよね。で、皆さん、見てて分かったかと思いますが、代名詞を使うと書きやすいかと思います。そして括弧4番、正解の大部分は本文の表現を拝借すると大きくこけることはないかと思います。で、これはですね、皆さん、自分の表現、自分が紡ぎ出す英語ですね、それを使って書いた方がいいんじゃないかというふうに思う方もいらっしゃるかと思いますが、まあ英語に自信のある方はですね、それでもよろしいかと思いますが、まあそこまで英作文がめちゃめちゃ得意という状況でない限り、本文の表現を拝借して正解を紡ぎ出した方が安全です。
タメさん、なぜそんなこと言うんですかっていうと、皆さん、これですよね。採点する側の気持ちを考えるとですね、ちょっと分かっていただけるんじゃないかって感じがいたします。つまり、皆さんが自分の英語、それを使って書くとですね、もう皆さん、千差万別でございますので、おそらく採点するのはかなり手間がかかるんじゃないかなって感じがいたします。ですから、その手間を極力省いてあげる。そういう姿勢が高得点につながるかもしれませんからね。そして最後は5番目。この英語演奏を練習するにはどうしたらいいですかということですが、当チャンネルやダッチとスタディの再生リスト、英文英答、そういうリストがすでに存在しておりますので、香川大学以外の大学の過去問、これの演習の場として活用していただけるとよろしいかと思います。ということで皆さんノートを写す方はどうぞ。もちろんスクリーンショットでもよろしいかと思います。ということで、参考になさってください。